今3月15日日曜日、近所のスーパーに夜の10時、日曜日の夜10時ったら普通はガラガラなんだけど、このように結構混んでる。冷凍食品が、保存の効く冷凍食品はない。肉はまだない、ベジタリアンだけど、ベジタリアンの人。保存食品がない、缶詰とかはもう全部ない。水は何もない。ここはね、パンコーナーはなし。怖いよね、パンなし。トイレットペーパーと、あとはキッチンペーパーなど、紙類はもちろん、ナプキンとかも全てなし。すげえな、これ。オッケー。というわけで今閉店。いつもならこのグローセリーストア24時間やってるんだけど、今日は11時で閉まると。もうここ数日こんな状態なので、1時閉めて、でまあ明日の朝商品が入荷するということだったんだけれども、今日が3月15日でしょう。で今ラスベガスはホテルのカフェとかナイトクラブとかバーは全てクローズ。ロサンゼルスはレストランとかジムもクローズっていう発表になって、ラスベガスはちょっとまだ分かんないんだけども、おそらくそういう方向で。だからまあちょっとグローシーストア、スーパーマーケットは開いてる、閉めないということなので、なんでこう買い出しに走るのか分かんないけれども、不安だからとりあえず買っとこうかと。でそれが一応月末まで、今日15日だからあと2週間ぐらい続くと、ロックダウンという情報なので、まあ毎日毎日変わるのでちょっと分かんないけれども、まあ、アメリカに来たらこれは初めてだし、もちろん日本にいた時も、ね、生まれて初めてこんなの店が、スーパーマーケットがなくなる、オイルショックのはもちろん生まれてないけれども、まあ、こんな感じだったんだろうか。というわけで、まあラスベガスはまだジムは空いてるので、まだ問題なし。だからまあそれは心配してないね。ということで3月15日ラスベガスから今11時サイニングアウト。